忙しい人のための5分でわかる今月のセガ。おお、ちょっとたどたどしいね本日最初のコーナーですけれども、忙しい人のための5分でわかる今月のセガということで、はい、新情報についてですね、ホノピーに初見で読んでいただこうというコーナーです。はい、内田パイセンがいるということで、はい、今日もまたちょっと噛めない感じになりますわ。はい、パイセンに任せますか、それと。どうぞどうぞ、そこはあの任せいたします。最近あの本当にホノピーがね上手くなってるんですよ、この原稿読みが。いや、なんか最近ちょっと MC っていう仕事が多くて、うん、なんかすごいかっちりしたお仕事とかもあって、うん、噛んだらやばいみたいなのあるんですよ。内田さん的に何かこうアドバイスっていうのがあったりします？いや、そうですね、どうなんでしょう、やっぱりそのカメラに向かって伝えるんじゃなくて、カメラの奥に誰かがいるっていう気持ちで伝えるのがいいんじゃないかなと思います。なるほど、アーティスト的な意見ですアーティスト的な意見ですけども、はい、つんくさんが言いそうです。あ、なるほどね。でもちょっと嬉しい、それは。はい、じゃあホノピーに思い浮かべながらですね、初見で5分間でニュースを読んでいただきたいと思います。はい、前回のつまずき回数は15回、タイムは5分ぴったしだったので、そんなこと数えられないですねえ、めちゃくちゃいいコーナーで絶対やりたくないですね。木島飛鳥さんが来た時は6回とかでしたっけね、はい、つまずきがね。あ、そうか、素晴らしい。今日はだ10回以内で頑張ってください、ホノピー。わかりました。それでは参りましょう、よーい、スタート。アトラス、あ、こんにちは、西村ほのかです。今から始めるので、今のつまずきは0回でお願いします。はい、一つ目のニュースです。アトラス×バニラウェアが送るドラマチックアドベンチャー13平防衛圏の任天堂スイッチ版が発売されました。2019年に発売されたプレイステーション4版は先の読めない緻密なストーリーが評価され、一時は品薄状態にもなったタイトルです。未プレイの方にはぜひ、この機会にすでにプレイ済みの方は、新しい並走を含んだ任天堂スイッチ版でまた違った楽しみのある2周目をプレイしてみてください。ですね、40秒です。13期平防衛圏難しいですね、これなんで自分からセミ前回から思ってました、読めないだろうなこれ。はい、続いては、プロジェクト世界カラフルステージフューチャリング初音ミクアクリルチャームコレクション第7弾とミニ色紙コレクション第12弾がセガ公式オンラインショップセガストアおよび全国のアニメイト各店アニメイト通販にて6月下旬に発売されます。現在予約受付中ですので、ぜひチェックしてみてください。続いてのニュースです。ソニックシリーズの原点のあった、初期4作品がパワーアップした最新作ソニックオリジンズについて、ソニックの誕生日でもある6月23日木曜日に発売されることが決定しました。なるほど、新しい。はい、従来の遊び方ではだけでなく、より遊びやすくなったアニバーサリーモード、ミッション、ミュージアムなど様々な新要素が楽しめるほか、ストーリーモードでは新たなアニメーションも収録されています。シリーズならではの 2D ハイスピードアクションを思いっきり楽しめますので、発売までお楽しみにお待ちください。45秒です。続いてのニュースです。食べ頃スーパーモンキーボール 1&2 リメイク、ストーリーモードの投資プレイ公式最速記録に挑戦したタコさんが37分50秒というタイム、最速記録を更新しました。公式最速記録を更新したことを記念して、タコさんにはスーパーモンキーボール公式 RTA プレイヤーの認定証が贈られました。おめでとうございます。ありがとうございます。続いてのニュースです。ペルソナスーパーライブ2022の開催が決定しました。本ライブは、10月8日土曜日、9日日曜日の2日間にわたり幕張メッセにて開催予定です。現地での開催はもちろん、世界同時配信も決定しています。チケット情報など、詳細はライブ公式サイトをぜひご確認ください。続いてのニュースです。ソニック・ザ・ヘッジホッグ公式 YouTube にてソニックの相棒テイルスが司会を務める番組テイルスチューブを公開しました。本番組ではテイルスがやりたいこと何でも実施していきます。テイルスチューブシャープ1では特別ゲストとしてソニックが登場し、ファンからのたくさんの質問に答えているほか、ここでしか見られない2人の和やかな掛け合いも楽しめます。続いて、先月ぷよぷよ e スポーツ展開、シーズン4王者を決定するセガ公式プロ大会ぷよぷよファイナルズシーズン4が開催されました。本大会を制し、賞金150万を勝ち取ったのはともくん選手でした。4月より新シーズンシーズン5も始まっていますので、ぜひご注目してください。続いて、セガトイズはアーケードクラシックシリーズ第2弾となる
アストロシティミニ V の発売日を2022年7月28日木曜日とすることを発表しました。本作には縦画面のゲームの火付け役となった80年代から90年代のシューティングゲームを中心に22タイトルが収録されています。続いて音楽ストリーミングサービス Spotify においてセガオリジナルのプレイリストを制作しました。セガ公式 SNS にて皆さんから寄せられた聞きたいセガのゲーム音楽のリクエストから厳選して作られています。ぜひ職場やご自宅をお楽しみください。ぜひ職場やご自宅でお楽しみください、はい、残り50秒です。続いてバーチャファイター e スポーツを採用タイトルとし初のプロ選抜を行う公式大会、バーチャバーチャファイターかバーチャファイター e スポーツチャレンジカップシーズン0、セカンドファイナルが開催されました。フリー部門にて優勝したカメレオン選手と準優勝のちび太郎選手には日本 e スポーツ連合によるバーチャファイター e スポーツのジャパン e スポーツプロライセンスの発行の権利が付与されタイトル初の e スポーツプロ選手が誕生しました。横須賀を代表する横須賀を舞台とするセガのゲームシェンムーのアニメ化を記念したシェンムー×横須賀アニメ化記念プロジェクトが現在開催中です。横須賀集客促進魅力発信実行委員会が実施しているプロジェクトでシェンムーゆかりの店舗を中心としたアニメゲームの貴重な資料展やお買い物キャンペーン等を6月26日日曜日まで開催しています。なおアニメシェンムー ジ・アニメーションは現在各配信サイトにて好評配信中です。また東京 MX にて5月3日火曜日19時より放送スタートします。ラスト、先日カーバンクルーがセガ本社ビルの会議室入り口で挟まっている姿が目撃されました。カーバンクルーも登場しているスマホとフォン向けパズル RPG ぷよぷよクエストは先日9周年を迎えお得なキャンペーンを多数開催中ですのでこの機会にプレイしてみてはいかがでしょうか。はい、お疲れ様でした。過ぎちゃった。めちゃくちゃ過ぎちゃった。記録5分47秒です。マジか。ただもう丁寧にね、読んでる感じはありましたけれども、最初はね、最初もまあ全体的にでもね、丁寧さはすごい光ってた。やっぱもうこれね、内川さん丁寧に読むっていうのがまずは一番大事なことですもんね。一番大事ですね。あとちょっとほのぴーさんの用語をこうさせていただくと、はい、あのこの原稿 の、 あの開業が非常に気になります、はいはいはい、あのそうなんです、あの来る方々みんなそうおっしゃるんですよ。これ本当失礼かもしれないですけど、あのやっぱりこう開業が綺麗にできているところとできていないところだとやっぱ読みにくさとか意地悪さが ね違いますからね、はい、そうですよね。まあでもそれがバラエティってやつです。確かにそうなんですよ。報道局の原稿ってすごい綺麗に開業されてるんだけど それ以外だと割とそんなにっていうことは、ちょっと難しかったですもんやっぱり。いやでもまあ速度はねちょっとあれでした、足りませんでしたけれども、うん、丁寧に読んでる感が非常に好感の持てる、やはり MC を伊達にやっていけないな西村ほのかと。やっぱ2022年はねもうちょっと MC を上手くならないとと思って頑張ります。なるほど、英語に強くなりましょう。バーチャファイターです。先週は読みが振ってあったのに急になくなるから分かんなくなっちゃった。いやいや、お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、ということでほのぴーにニュースを読んでもらったんですけれども、はい、内田さんが気になるトピックスとかありました？そうですね、あの私小さい頃その実家にソニックのゲームがあって、うん、子供の頃はずっとやってたんですけど、やっぱ大人になってからあんまりやる機会がなかったので、はい、ちょっとこれを機に久々にやってみたいなと。確かにこうパッケージでこう詰まってるっていうのがね、はい、いいコンテンツですもんね。カーバンクルめちゃめちゃ可愛かったですね。挟まってましたね、はい、うん、あれが許されるんだってニュースは無限に生まれるなって思って引っかかるために引っかかるために、まあ、可愛いので許すとね、いいと思います。